突然だが霊夢、なぜ C 国は、本気で日本を攻めてこないかわかるか？そりゃ日本には最強部隊の自衛隊がいますし。まあ、概ね当たりだな。だが、そんな最強部隊自衛隊の最強部隊たるゆえんは知らないだろ？知らないかも、ごくり。ということで今回は、驚愕、なぜ中国は日本に本気で攻めてこないのか？その理由が、凄すぎる、海外が驚いた日本のすごいところ、意外に日本人が知らない自衛隊の事実、お送りするぜ。お願いね。それでは皆さん最後までゆっくりしていってね。冒頭でも話したが、C 国が日本に本気で攻めてこない理由は、最強部隊の自衛隊がいるからなんだ。ふむふむ。しかし、日本のメディアは C 国軍のことは報道しても、自衛隊の真の、実力を伝えないので、知らない方もたくさんいると思うんだな。ほぼほぼ、習近平のゴシップばかりですし、そんなニュース見たことないぞわら。まあ、アメリカの軍事雑誌によると、近年 C 国は軍事力を著しく、増強させ、その実力はアメリカも無視できない存在になりつつあると認めています。また、C 国のその、軍事力拡大がアジア地域における不均衡を起こしているとも言われていますということなんだ。そんなに強くなってるの？ああ。だからこそ、近年はいつ戦争が起きてもおかしくない情勢なんだぜ。戦争とかガンダムの中だけで十分だよなき。そもそも、C 国は尖閣諸島以外にも南沙諸島や西沙諸島において領土問題を抱えているわけだ。しかも、その強大な軍事力を背景として一方的に島々を占拠し、空港を勝手に作り、航空機を配置し、フィリピンやベトナムなど周辺諸国とも揉めているんだな。最低だな、習近平ちゃん。それに、C 国が尖閣諸島の領有権を主張し始めた1970年代は、尖閣諸島周辺に石油があるとの調査結果が出た時なんだ。なるほどわら。だから、この後から C 国が突如一方的に、尖閣諸島を自国領土と主張するようになったんだぜ。クズだなぁ。その後、C 国が軍備を増強するにつれ、太平洋方面への進出を活発化させ、日本の領土である尖閣諸島や南西諸島周辺へ姿を現し、我が国の領空や領海へ侵入しているんだ。してるわねぇ。だからこそ、航空自衛隊によるスクランブル発進や海上保安庁による、不審船対処が以前に比べ急増しているんだぜ。どうしようもない国ね。そうだな。日本のメディアによると、近年、C 国が軍拡により、実力行使で尖閣諸島を、占拠し、日本やアメリカと戦争になるのではないかと心配する声も上がっているんだぜ。しかし、なかなか戦争にはならず、C 国も日本を攻められないでいるわけだ。一体全体、C 国が日本を攻められない理由は何なのよ？そもそも、C 国が日本に攻めてこられない理由は複数あり、その最大の理由は、日本の技術力と隊員たちの技術力にあるとされているんだな。ふむふむ。科学技術力では、日本が海外から取得し、ライセンスにより作成したものが、本家より優れたものになることが多々あるくらいなんだぜ。すごすぎん。でも、それって何かしら？その代表的なものが F-15J やミサイルなんだ。F-15J やミサイル？実は、日本が作る兵器は稼働率が他国に比べて高く、高性能なんだぜ。やはり、日本の技術力は高いのね、驚愕。また、宇宙開発技術も高いため、その技術を転用すればすぐに弾道ミサイルを、作ることができ、核技術を応用すればミサイルに搭載までできるんだ。はい、パパッと3分クッキングで核ミサイルができました。できるかバカモンわら。まあ、これ以外にも戦闘機、潜水艦、戦車などの、開発や運用技術も非常に高いレベルにあると言われているんだぜ。確かに、日本の電化製品や車などを見れば、その技術力の高さはよくわかるものね。さて、そんな日本とは逆に、C 国製の電化製品を見れば値段は安いが、性能の悪さやすぐ壊れてしまうなどの欠点があるんだ。ふむふむ。この点も兵器に引き継がれていて、とても日本と戦うレベルではないように思えるんだな。C 国雑魚わら。まあ、C 国は数で挑んでくるので侮れないが、ここの能力は非常に低いんだぜ。数で攻めてくるとか雑魚すぎるわら。また、日本の自衛隊は隊員たちも優秀であり、高学歴の一般隊員たちが多くいて、世界の軍隊の兵士たちと比べても頭が良く、理解力も高く、最強なんだ。最強最強。それでは、実際に自衛隊の実力はどの程度のものなのかというと、日本の自衛隊は、とあるアメリカの、軍事力評価では、総合戦闘力陸海空において世界第4位に入る実力を持っているんだな。4位？すご。特に、海上自衛隊と航空自衛隊は世界第2から3位に入る装備と実力を持つと言われているんだぜ。おお、
さらに、自衛隊は海上自衛隊が最も強いことが世界的に有名なんだ。海上自衛隊が最強か。そして、世界の海軍力に目を向けると、海上自衛隊は米軍に次ぐ実力を誇り、世界2位の海軍であるという意見もあるんだぜ。もう、1位にしちゃえよわら。まあ、1位のアメリカに2位か全ての海軍力を合わせても、米軍の半分の戦力にも届かないくらいの差があるんだな。じゃあ、米国は別格なのね。だが、海上自衛隊は、その米海軍と唯一まともに合同演習ができる装備と実力なんだぜ。すごいわね、海上自衛隊。また、データリンクも共有しているため、艦隊行動もできる実力を持っているんだ。ふむふむ。特に潜水艦とイージス艦の連動が高く、この二つの分野では本家米軍海軍を抜いて、世界一とも、アメリカ軍事評価で言われているんだぜ。もう世界最強でいいやんけ。しかも、近年さらに強くなるばかりなのが、海上自衛隊なんだ。ほほう？なぜなら、日本の海上自衛隊が潜水艦と共に力を入れているのが、空母であり、世界最強の機動打撃群への道を模索しているからなんだな。なるほどね。海上自衛隊も出雲とかがを回収して、空母を持つ意思を明確に示しているわけだ。うんうん。そして、海上自衛隊が空母を保有すれば、悲願であった空母保有及び機動艦隊の復活になり、C 国海軍が迂闊に手を出すことはさらに困難になっていくんだぜ。もう習近平の時代は終わりました。また、日本のメディアによると、海上自衛隊が空母と同様に力を入れる潜水艦は、C 国へ対する抑止力として、現在は16隻体制から22隻体制になり、旧型艦もどんどん新型に変更しているようなんだ。おお、しかも、世界最高レベルの隠密性を誇る、日本が開発した潜水艦は、相手に気づかれることなく近づき、魚雷攻撃をして相手を撃沈し、音もなく深海へと消えていくことのできる恐ろしい潜水艦なんだぜ。ネットフリックスでやってる下手なホラーより怖いわね。ネットフリックスに怒られるぞわら、そんな世界最強という声がすでにある海上自衛隊だが、全固定電池を使うことができればさらに抑止力になるとも言われているんだぜ。最強かよ。海上自衛隊が空母を保有し、潜水艦とイージス艦を組み合わせて運用した場合、C 国のシーレーンを潜水艦により破壊するのは容易だからな。うんうん。しかも、鉄壁の防御力を持つイージス艦に守られた空母。そこから飛び立つ F-35 に C 国は、本土の基地や艦隊を攻撃される可能性が出てきて、不用意に艦隊を動かせなくなるんだ。いえいえ。また、海上自衛隊の連動が高すぎるから、C 国軍には対抗不可能なんだぜ。あとは、隊員不足問題だけね。その辺は、待遇を上げて政治家の方々に解決してもらいたいものだな。さて、続いて、航空自衛隊の実力はどの程度のものなのかというと、航空自衛隊は戦闘機を、約300機保有しており、F-15J、F-2 を装備し、F-35 の導入を進めているんだ。ふむふむ。現在、航空自衛隊は旧式化した F-15J を、ジャパニーズスーパーインターセプター JSI 仕様へアップグレードを進めているんだぜ。おお、JSI 仕様の F-15J は2023年までに引き渡されると報じており、F-15JSI へ、アップグレードした機体は揚撃機ではなく、対空、対地任務をこなすマルチロール機へと変貌するんだ。今まで以上に活躍が期待できるわね。しかも、日本の軍事コラムによると、航空自衛隊は第5世代戦闘機 F-35A を、105機、出雲型護衛艦の空母化に伴い、STOVL タイプの F-35B を、42機導入する予定で、米国を除けば最大の F-35 運用国になるとのことなんだぜ。すごすぎる。さらに、2020年度からは次期戦闘機 F-3 の開発に着手し、独自開発している極超音速ミサイルの研究も、進めており、C 国や北の脅威に対抗するための戦力を増強するとも言われているんだ。おまけに、日本は世界の中でも強力で、空を支配することができる5つの空軍に選出されているんだぜ。日本のパイロットは非常に練度が高いということね。また、陸上自衛隊は、海上自衛隊や航空自衛隊ほどの高い評価は受けていないものの、近年は陸上自衛隊創設以来の大改革により、即応機動連隊を日本各地へ配置し、水陸機動団を作るなど、当初防衛を睨み、展開力を向上させているんだ。ふむふむ、特に機動戦闘車などの素早く強力な火力を持つ車両や、オスプレイなどの新装備は、非常に大きな戦力になるはずなんだぜ。やっぱり最強化が進んでいるじゃないか。これらのニュースに対して、様々なコメントが日本から届いているから、一部紹介するぜ。お願いね。潜水艦に関しては日本は当然ながら原子力潜水艦を所持できないのだが、
性能的には他国の原戦と大差ないようで、静粛性に関しては世界トップレベル。米軍との合同演習リムパック演習ジェ、ディーゼル潜水艦のくせに、アメリカ空母打撃群の分厚い対戦護衛網を突破した挙句に空母撃沈判定をたびたび出してる。イージス艦を所有してる国は他にも何カ国かあって、なぜか陸続き国家の警告も持っていたりする。航空自衛隊の連動がとんでもない。航空自衛隊と唯一まともに戦える軍は、アメリカ軍だけだ。そして一般的には、機体性能イコールアメリカ、パイロットイコール航空自衛隊であるとされている。F-104J vs F-15、第二世代型の F-104J 航空自衛隊と、第四世代型 F-15 米国の対決。実戦では過去一度も撃墜をされてないとされる F-15。合同演習において自衛隊はおとり作戦を駆使しながら、2世代も古い 104J で F-15 の撃墜判定を取ってしまった。いやいや、F-15J 自衛隊 vs F-16 米国、運動性の差で F-16 の方が、圧倒的優勢になるのだが、なぜか自衛隊 F-15J と米軍の F-16 だといい勝負。シチュエーション次第じゃ 15J の方が有利になってしまうという結果に米軍が原因を調査したが、その結論は多分パイロットの技量で1世代分の半では消える。ロシア旧ソ連空軍内の基本戦術対日本の自衛隊機には3機で当たれ、でなんと2対1では、仕留めきれないという結論らしい。陸上自衛隊は規律がとんでもない、勝てるとは思わない方がいい。陸戦ができるからこその陸上自衛隊。上陸してきた C 国兵なんて一瞬で瞬殺するよ。といった感じで、みんな日本の自衛隊の素晴らしさに感動しているんだ。ほんと、自衛隊の皆さんには頭が下がります。これからも、世界最強の自衛隊から目が離せないぜ。本日のお話はここまでだぜ。よかったら、チャンネル登録高評価お願いしますね。それでは皆さんまた次の動画でお会いしましょう。